海軍基地、そして海上自衛隊だけでなく、アメリカ海軍、そして陸上自衛隊も配備されているという非常に、強力な軍事基地という、役割ですね。その2つの、役割を持った港を持つのがこの長崎と佐世保の港です。平和を祈る町長崎と平和を守る町佐世保、この両方が存在するということが現在の日本のこの安全保障、これをですねしっかりと平和へと保たせているということが、誠にありがとうございました。本日はバラモン観光をご利用いただきまして誠にありがとうございます。先導はバラモン観光大浦船長、解説案内は吉川拓郎がお送りいたしました。どうもありがとうございました。